く育てる子育ての味方。この番組は子育てに関する役に立つ情報をお届けしていきます。前回に引き続き今回はママさんが輝けるテーマについて話を聞いていきたいと思います。今回はカルポのナルカラーリストの石川玲子さんにお越しいただいております。よろしくお願いします。先ほど講座の方を見させていただいたんですけれども、今回カラーのパーソナリストになられるということで、きっかけっていうのは何かあったんでしょうか。きっかけは私子供が2人いるんですけど、2人目が生まれて家事と育児に専念した時期に友達に誘われてパーソナルカラー診断を私が受けに行ったのがきっかけです。パーソナルカラー診断を受けて自分の中で発見とか何かあったんですか。もうそのひとときがもう自分のためのひとときで、もうウキウキワクワクして、あ、こんな色が似合うんだっていうのが、はい、印象的でしたね。はい。どのような色が似合ってるっていうふうに判断されたんですか。私はですね、はいはい、このまあ、パーソナルカラーって4つのシーズン、春夏秋冬に分けて、この色が似合うよっていうのを診断させていただくんですけど、私はこのサマーの夏のアジサイカラーとか、こう梅雨の時期のイメージのカラーなんですけどね、このサマーの色が似合うって診断させていただいて、はい、今まで着てた色とかにすごい似てたりとか、うん、そういうのありました。全然違う色でした。なんか自分が好きな色もあったし、でもこの色好きだけど似合わなかったんだっていう発見もあり、うん、両方ありましたね。はい、子育てしてる時って服を選ぶ時間さえもないじゃないですか、うん、でもやっぱり子供を連れてどっかに出かけたりとか、ちょっとお母さん同士のママ友会の時とかにもおしゃれはしたいっていう気持ちはきっとね、女性だったらあると思うんです。で、似合う色を知っておくと自分の鉄板コーデの配色を作っておくことができる、自分をより魅力的に見せる配色を知っておいて、それをこのお洋服とこのお洋服っていうのをも作っておくと、いざなんかこう出かけるときに迷わないし、あ、今日あれがあるからあの服着ていこうとか、それがより自分ねらしさを出して魅力的に見せてくれるんだったらすごい素敵だなって、その時間の短縮にもなるかなと思いますね。はい。子供と一緒にお出かけをするときに、ちょっと子供2人いるんですけど、どういうふうに考えたらいいですかね。そうですね、私娘が結構自分の我が強くって、着たい服がもうこれっていう服なので私の思い通りにはならないんですけど、まず娘が選んだ服を見て、なんかこう例えば下がジーパンっぽいズボンにピンクのフリフリとかを選ぶと、私もジーパンは一緒にしようとか、ピンクのフリフリ着てたら私もどっかにイヤリングとかトップスかズボンかどっかにピンク入れようとか、ちょっとリンク色をリンクさせたりして、全く一緒じゃないけどどこかしらなんかこう統一してるかなっていうような風にしてますね。あ、すごい、そう言ったらいいですね。なんか取り入れていったらね、自分の中でカラーとかこうセルフカラー診断みたいなとか、なんかこうどういうのが似合うのかなとか、好きな色と似合う色って違うかなと思うんですけど、とか簡単にこうチェックする方法とかってあるんですか。そうですね、結構パステルカラーとか、まあ、こういう薄い色ですよね、薄い色を顔周りにノーメイクの時が一番分かりやすいんですけど、持ってきて自分の顔が青白く見えたりちょっと血色悪く見えたりすると、そういう方はきっと薄い色を持ってくるよりはちょっと色鮮やかな色を持ってきた方が生き生きして見える方じゃないかなと思いますね。で、逆にその薄い色を持ってくることで肌が明るく見える方もいるので、
青白く見えるんじゃなくて薄い色を持ってきた方がなんか顔が明るく見えてなんか素敵に見えるわっていう方はちょっと明るさを意識して顔周りに持ってくる方がいいかなと思いますね。そういうの知ってるだけで全然自分の中でもコーデの仕方とか変わってきますよね。やっぱりちょっとでもね、綺麗に見せたいとかっていう気持ちはあると思うので、やっぱりパーソナルカラーって肌の透明感とかで年々こう年を重ねていった時に出てくるくすみとかシミとかシワを目立たなくさせてくれる効果があるので、もちろんそれはメイクにも言えますし、そういうのを活用すると年相応に若作りじゃなくって若々しく見えたり生き生きして見えたりっていうのが効果であるので、すごい活用していただけるとより自分の魅力もアップして自信にもつながって、それがこう笑顔にもつながると思いますね。はい、今回パーソナルカラーの教室に参加されております大野さんの方もお教室をされているということですので、ご紹介していただきたいと思います。大野さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。大野さんの方の教室のご紹介をお願いしてもよろしいですか。私は松山市内で習字教室を行っております。小さいお子さんは3歳から、また大人の方まで幅広く参加していただいています。年少さんから参加できるということなんですかね。本野さんの方も小さい頃からお習字をされていらっしゃったんですか。そうですね、私も鉛筆の持ち方が悪いのでということで近所にありました習字教室に幼稚園生の頃から通っていました。本野さんの方も、一児のママさんというふうにお伺いしたんですけれども、お習字教室自体は、お母さんになってから始められたんですか。そうですね、本格的に始めたのは出産後になります。出産前にいろいろ習字に関する資格を取りまして、それからやはり子どもとの時間っていうのも大事にしたいなという自分の思いもありまして、で、自宅で教室をやっております。松山市東ハブの方で、教室を行っております。教室の時間は毎週金曜日5時30分から、20時8時まで、それから土曜日が、午前9時30分から11時までのクラスを設けております。大野さんの方の教室に参加するには、どちらの方にアクセスさせていただいたらいいですか。はい、直接ですね、こちらの電話番号の方にご連絡いただくか、また日本習字のホームページ、それからモコボックス学ぶの方にも掲載していただいておりますので、ご覧いただいてメールやお電話でお問い合わせいただいたらと思います。また今ですね、お習字教室へ行こうキャンペーンを開催中でして、キャンペーン期間は2019年1月から9月20日までとなっております。このキャンペーン期間中に当教室にご入会いただいた方、お手本を半年以上取っていただくという条件があるんですが、筆セットですとか、あと習字セットがもらえるキャンペーンもやっておりますので、はい、またぜひご参加いただいたらと思います。で、随時この金曜日、土曜日のクラスで無料体験を行っておりますので、お気軽にお問い合わせいただいたらと思います。お習字教室を始めたい方は大野さんの方までお問い合わせください。今回は大野さん、どうもありがとうございました。今もキラキラしてもう素敵なんですけれども、これから挑戦していかれたいこととかありますでしょうか。そうですね、実際に講座とかでその自分の手持ちの服を使って、その人をより、その人の魅力をより引き立たせるような講座も続けていきたいし、実際お買い物するときに一緒に同行させてもらって、実際にお洋服を見て提案させていただくっていうのをしていきたいなと思っております。最後に鹿さんの方からテレビをご覧の皆様にこうアドバイスをいただいてもよろしいですか。はい、私も毎日子育てに追われてて、すごいもう毎日怒ってるんですけど、自分を見つめ直す時間ってやっぱりみんな必要だと思うんですね。
て自分を大切にすることで子供や旦那さんも大事にできるんじゃないかなと思うので、ぜひちょっとおしゃれとか自分を見つめ直す時間をとって、カジュアルだけどちょっとアクセサリーをつけて女性らしさをプラスするとか、明るい色を持ってきて肌に透明感を出すとか、似合う色をつけてチークをつけてちょっと自信をつけるとか、そういう女の人に生まれてよかったっていうウキウキワクワクする時間を取れたらいいなと思っております。それのお手伝いができたらすごくいいなと思っておりますので、診断してもらいたいなって思う方がいらっしゃったらいつでもご連絡ください。今後の活動などはまたブログなどでチェックしてみていただきたいと思います。今回は石川さんの方にお話を伺いました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。では次回もお楽しみに。